回のようには行く手を阻むなら容赦をしない。いいわよ。者に力を。足下がれライアス。レティシア下がれ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者の傷を癒したまえ。
もう少しだ。向こう道までたどり着けば逃げられるぞ。全軍遅れるな。まずい。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。かの者に力を。かの者の剣となれ。また強くなっちまったな。かの者を守りたまえ。ダルシス帝国万歳。終わったのね。よくやってくれた。王子そうか。ディゴスネ。首を洗って待っていろ。必ず倒してみせるぞ。ちょっとやりすぎてしまったかしら。反撃に転じたレリンたちに対し、敵軍はワールド